こんにちは、りほこです。今日は10月の1日っていうことで、先月の9月までにプレイしたゲームを紹介していきたいと思ってます。少し前の動画で9月何本プレイできるかな、10本ぐらいできるかなっていう動画を上げたんですけど、結果を言うとじゃん、こんな感じで、こちらが9月にプレイしたゲームになってます。だいたい3日に1本ペースの計算にはなるんですけど、ストーリーが長かったりとかするものもあれば、かなり短いものとかもあったので、5日間ぐらいかかるものもあれば1日で終わっちゃうものとかもありました。社会人になると夏休みとかもないし、3連休とかも本当にないので、久しぶりにこんなに没頭しました。ゲームにめっちゃ幸せ。大学とかも行かなかったので、長い夏休みってすっごい久しぶりで、てかニートなんですけど、4年ぶりぐらいにこんなに毎日ゲームばっかりして過ごせました。で、軽く紹介していきます。前回の動画でも紹介したのがピオフィ、タイヤリ、取り合いの3で、あとはティアブレの FD とグリザイア、ファントムトリガーの1と2、途中で積んでしまったのがこのワンド。作業が長くて後回しにこちらはしてるので、カウント本数にカウントはしてないです。前回ちょっとだけ紹介したこの教会の白雪なんですけど、この教会が結構想像以上に面白くて、前回もお伝えしたんですけど、絵が特徴的、独特なんですよ。結構こんな感じですね。なので個性的なので、絵で判断してもしかしたらやらないって方もいたかもしれないんですけど、私はすっごい好きでした。教会は攻略キャラが8人なんですけど、一人一人が心に闇を抱えてたりとか、すごい悩みを抱えてるんですよ。でそれでヒロインちゃんと出会って、その悩みとか闇とかを乗り越えて成長していくようなお話にはなってるんですけど、結構一人一人がメンヘラなんですよ。あと職業とかも様々で、ホストだったり先生、警察官、あとは堀氏とか、堀氏攻略するってあんまないですよね。その恋愛過程とかもすごい丁寧だったので、多分前回も言ったと思うんですけど、そのヒロインちゃんがキャラを好きになるタイミングとかがすごいわかるので、本当に一緒に好きになったりとか、一緒に辛かった時は傷ついたりとか、そういうのもできましたし、なんか純粋な恋愛っていうか、なんかちょっと手つないで嬉しかったりとか、あとは可愛いなって思ったのが、飲み物とか関節キスになるじゃないですか、一緒に飲んだら。それとかでなんか照れたりするのもすごい可愛いなって思いました。主人公が大学2年生なので、ちょっと大学生のレポート一緒にやったりとか、そういうのも可愛かったです。大学私行ってないので、大学生だったらこんな感じなんだっていう感じでプレイしてました。基本的どのキャラも良かったんですけど、私は一番鍵を握ってるであろうと思ってたマキちゃんがプレイしてて良かったですね。もう全部良かった。なんか推しとか選べない。あとはこの黄色い子が斉藤相馬のキャラなんですけど、このキャラが結構寂しんぼキャラだったんですよ。でただの可愛らしい寂しんぼキャラかなと思ったんですけど、後半からかなり良くて、お話がシナリオがすっごい良くて、いやマジで最高相馬でした。ちょっと教会長く話しすぎちゃったんですけど、それぐらい面白かったんですけど。でその後にプレイしたのがファントムトリガーの1、2やったので、この3、4が一緒になってるやつを買いました。ビータでプレイできるんですけど、パソコン版で発売してる3と4が一緒になってる、話も一緒のやつなんですけど、そんなに恋愛っていう感じのゲームではないんですけど、なので多分男性向けゲームではあると思うんですけど、そんなに恋愛っていう感じでもないですし、ちょっと美少女系もやってみたいなって思う人にかなりおすすめかもしれない。つまり短いんですよね。短いからちょっと完全版とか出るの待った方がいいかなとは思うんですけど、すごいグリザイアが好きでちょっとやってみたいって人とかは1巻からちょっと買ってみるのもおすすめします。ちなみに私グリザイアすごい好きで、ファントムトリガーはさくらあやねちゃんいるんですよ。だから本当に爆ドでしかなくても買うしかないって思って、で風見ユージいないので、風見ユージいないグリザイアってどうなんだろうとか思ったんですけど、普通にドハマりしちゃいました。めっちゃ面白かった。ファントムトリガーは1、2もパソコンでやったんですけど、一応ビータの方も買ってやってみたんですけど、一応話は一緒で、ただシステムの違いとかはあったんですけど、多分ビータ買った方がいいかなと思いました。楽。その後にプレイしたのがファントムトリガーのナンバーファイブなんですけど、今まで結構銃とか使ってるような話だったんですけど、いきなりこっちだとナルトって感じになりました。話はすっごい良かったです。うるうるしちゃいました。家族とかそういうの弱いです。そしてこの間発売した取り合いと同じプロジェクトで出た第2弾のこちらの片恋コントラスト
ですね。こちらは2人攻略できるようなゲームになってて、222っていう感じで3巻出るんですけど、第1巻を買いました。絵から結構伝わるかなと思うんですけど、こんな感じなんですけど、もうあの切ないの伝わりますよね。切ないような感じなの。プレイしてみてやっぱ BGM とかも切ない感じでしたし、学生の恋愛っていう感じでした。なんか少女漫画をゲームでプレイしてるような気持ちでプレイできて、で普通のゲームと違うなって思ったのが、普通のゲームってこう共通ルートがあって攻略キャラがいて、こう枝分かれして話が進んでいくじゃないですか。ちょっと絵に描く。共通ルートがあって、普通はこう攻略キャラがあってこうお話が枝分かれするじゃないですか。でもサコイコントラストだと共通っていうか、ここがスタートで、あの一本道なんですよ、ずっと。でたまにこう話が分かれるんですけど、結局最終的には一本道で、最後の展開だけちょっとだけこう話が違うような感じにはなってました。なのでここはもう基本一緒で、三角関係なので、まあ少女漫画にありきたりな感じにはなりますよね。ちょっと気になる人がいて、まあいろいろあってまた新しい人が現れるみたいな。ヒロインも結構可愛かったんですよね。ショートカットで黒髪の子なんですけど、見た目が可愛いというよりか性格がすごいあの繊細で可愛らしい子だなって思いました。多分一人でいると寂しいと思うのに、誰かと仲良くなっちゃうとやっぱ自分が傷ついたりとか相手を傷つけちゃうから、人とは一緒にいたくないみたいな感じの子が恋を知って成長していくような感じになってて、切ない少女漫画とか好きな子とかにはすごいおすすめな感じでした。学校って感じ、学生に戻りたくなりました。で次のゲームなんですけど、これはまだ全然途中なんですけど、むしろ序盤しかやってないんですけど、やっとあやかしご飯を始めました。まだ誰も攻略してないんですけど、もう序盤から結構うるうるして、最初の3分ぐらいで泣けるとこあったんですよ。なんか大人になってから家族とか当たり前の幸せみたいな、そういうのが本当来るんですよね。最近プリキュア見るだけでも泣けるし、あのポケモンとかでサトシのポケモンが進化するだけでなんか泣いちゃうんですよ。本当に涙腺やばくて。ピンポン来た。あ、はい、シャレマに届いたわ。ちょやばいやばいやばい、シャレマに届いた。ちょっと後で開けよう。なんだっけ。でそういう感じで、あのアヤゴも今途中経過になっているので、9月にプレイしたのは最終的に1ピオフィ、2本目タイアリ、3本目取り合い、4本目グリザイア1、5本目グリザイア2、6本目ティアブレ FD、 7本目教会の白雪、8本目グリザイアファントムトリガーの、一応これは3、4一緒になっちゃってるので1本でカウントします。でこちらファントムトリガーの3、4で、9本目ファントムトリガーの5、10本目が片恋コントラストでした。一応10本ちょうどできました。イエーイ。まあ、短いのもあったけど10本やったから許してください。まあ今はアヤゴの途中っていう感じです。でワンドはもうあの途中しかやってないのでカウントしてないです。アヤゴがかなり面白いっていう感じで、以上が9月にプレイしたゲームでした。ちなみに乙女ゲームじゃないんですけど、小学校ぐらいの時にプレイしたあのハム太郎のあのリボンちゃんと一緒に冒険するあのハートを集めるゲームがすごい思い出したらやりたくなっちゃって、ちょっとアマゾンでポチったんですよ。すごい安かったので。で久しぶりにやったら結構面白いんですよね。あれちょっと休憩でちょこちょこプレイしたんですけど、あれもう一回スイッチとかで出してほしいですよね。はい、っていう感じで9月にプレイしたゲームはこんな感じになってます。10月は秋アニメがすっごい面白そうなので、そんなにゲームできるかわかんないんですけど、10月もいっぱいゲームしていきたいなと思ってます。見てくれてありがとうございました。